今回は知られざるもう一つの命のビザ、その名はオトポール事件。樋口喜一郎陸軍中将がソ連領に逃れたユダヤ人難民に移動ルートを確保し、滞在ビザ発行の糸口となった出来事です。この決断によってなんと4000人ものの命が救われたと言われています。しかもかの有名な杉原千畝による命のビザの2年も前に行われていたのが驚きです。教科書に掲載されないことには裏がありそうですよね。